湘南前に行ったよ。手賀沼の印刷士からこっち来てた。はい。よかったよかった。はいはい。食べ。はいはい。はい。ね、てじ、はい。食べ。はいはいはい。疲れちゃってんのかい？親食べないね。子供たちにあげてる。もう一枚あるからあげるよ。はい。もう食べや。よかった。ちょっとパンが終わったら水も持ってきてあげようかな。食べ。ちょっと待ってだよ。